これじゃと大阪6時じゃな。そうですか。じゃあ慶三もちょうど引けた頃ですな。ホームへ出とるじゃろ。電報打ってたけ。はい、お母さん、これお弁当。あ、おおけに。お前、学校が忙しければわざわざ来てくれんでもええよ。いいえ、ええんです。5時間目はどうせ体操ですから。そうか。じゃあ駅で。ああ、お母さん、魔法瓶にお茶入れときましたから。そう、ありがとう。じゃあ行ってまいります。ああ、行っておいで。行ってきなさい。空気枕そっち入りましたか。空気枕はお前に頼んだじゃないか。入りませんよ、こっちにゃ。そっちを渡したじゃないか。そうですか。おはようござんす。あ、おはよう。今日お立ちですか。へえ、昼過ぎの汽車で。そうですか。まあ今のうちに子供たちにも会おうとか思いましてな。お楽しみですな。東京じゃ皆さんお待ちかねでしょうって。いや、しばらく留守にしますんでよろしくどうぞ。ええ、ごゆっくりと。立派な息子さんや娘さんがいなさって結構ですな。本当にお幸せでした。いや、どんなもんですか。アンバーにお天気もようて。本当におかげさんで。まあ、お気をつけて行っておいでなしゃ。ありがとう。空気枕ありゃしんよ、こっちには。ないことないわ。よう探してみ。あった、あった。ありましたか。ああ、あった。散らかしちゃダメよ、勇ちゃん。もうすぐいらっしゃるわよ。
ュッ。お母さん、お母さん。何？なんだい、僕のつけるお金出しちゃって。だっておじいさんおばあさんいらっしゃるんじゃないの。でも僕のつけ出さなくたっていいじゃないか。出さなきゃここお休みになれないじゃないの。じゃあ僕どこで勉強するんだい。試験なんだぞ。どこだってできるじゃないの。チッ。ねえ、どこで勉強すんのさ。ねえ、どこですんのさ。うるさいわね。いつも勉強なんかしないくせに。てらい、してますよだ。嘘おしゃ。こんな時ばかり。じゃあしなくたっていいんだね。勉強しなくたっていいんだね。あー楽ちんだ。あーのんきだね。何みのる。あ、ちょいと、いらしたわよ。おかえりなさい。あ、さあ、お父さんお母さんどうぞ。いらっしゃいませ。じゃあ、さあ、どうぞ。どうぞ。じゃあ、さあ、どうぞ。じゃあ、お母さん疲れたでしょう。汽車の中寝られましたか。ええ、塩梅に。こげおいで。いらっしゃいませ。いや。いつもご無沙汰申し上げておりました。いや、今度はまたいろいろお世話になります。お母様、本当にお久しぶりで。本当によくいらっしゃいました。京子さんお元気ですか。ええ、ありがとう。お一人でお留守番で。ええ。あ、ちょっと、とにかさん。ちょいと変なもの持ってきちゃったのよ。うちの近所のおせんべいなの。割れてほしいのよ。これ、佃煮。まあ、すいません。お母さんおせんべい好きなの。ちょっとお菓子パチやで。あ、お盆でもいいの。こんなんですけど。あ、結構結構。のりこさん、東京駅いらっしゃらなかったんですか。ええ、来てないの。電話で知らせといたんだけど。どうなすったんでしょう。じゃあこれお願い。はい。みのりちゃん、みさみちゃん、何してんの。いらっしゃい。おじいさん、おばあさん。ああ、大きくなったの。みのるももう中学生です。そうか。いさむちゃん、なんぼ？おい、いくつだ？いくつ？あの、およろしかったらお風呂。あ、お父さん、風呂どうです？そう。お母さん、お控えになったら。あ、お湯かった。ええよ、ふみさん。持ってきたけ。じゃあ、いただこうか。持ってこ。さあ、どうぞ。大阪で、慶三駅来てましたか。ああ。電報打っといたけの、ホームへ来とったよ。元気でしたか。ああ。ああ、お土産を預かってきとるよ。いいですよ、お母さん、後で。お父さん、手紙なんかお持ちですか。ああ、あるある。じゃあ、どうぞ。ねえ、何にしましょう。そうねえ。ねえ、兄さん。なんだ。晩のごちそう。お肉でいいわね。すき焼き。ああ、いいだろう。他にお刺身か何か。うん、いらんだろう。どうだい。たくさんよ、お肉だけで。ごめんください。あ、のりこさんや。どうぞ。いらっしゃ
遅れちゃって。いらしたの東京駅。え、間に合わなくて皆さんお帰りになった後。そう。これお姉さんが。どうぞ。ありがとう。あ、おいで。いらっしゃい。どうも遅くなりました。お父さんお母さん2階だ。そうですか。じゃあちょっとご挨拶して。いらっしゃいませ。よう。まあしばらくでしたの。のりさん、ご機嫌よろしゅ。忙しかったんじゃなかったんか。いいえ、何ですか、ごたごたしておりまして、気がつきましたらもう時間がいっぱいで。そう、わざわざ今日来てくれんでもしばらくおるんじゃもん。やっぱり前の会社にお勤めか。はあ、あんたも一人で大変じゃの。いいえ。お父さんお風呂。ああ、今行く。じゃあ。お母様、いたしましょう。ええのええの。でも、なんやら夢見たような。東京言うたら、ずいぶん遠いとこじゃ思うとったけど、勤皇の道歌って、もう今日こうしてみんなに会えるんじゃもんの。やっぱり長生きゃするもんじゃの。でもお父様お母様ちっともお変わりになりませんわ。変わりゃんしたよ。すっかりもう年を取ってしもうての。お母さん、何の話。じゃあ下行きましょう。ええ。あら、お母さんまた少し大きくなったんじゃないかしら。なんぼなんでももう育っちゃうせんで。ほんとよ、太ったのかしら。私たち子供の自分、ずいぶん大きなお母さんだと思って、学校へなんか来ると恥ずかしくてね。まあいつか学芸会の時椅子壊しちゃったのよ。嘘よ、あれは椅子が壊れとったのじゃん。お母さんまだそう思うとって。そうでさ。まあいいわよ。さ、行きましょう。The cold winter is over. Spring has come. It is April now. お姉様、これ履いてあげてきます。どうも。これは？あ、それ出しておいてよ。少し涼しくなったわね。ああ、尾道も暑いでしょ。ああ、毎日夕なぎでの。お母さん、お甲ちゃんどうしてます。ああ、お甲さんの、あの人も不幸な人での。旦那さんに死に別れて去年の春じゃったかの。子供を連れて倉敷の方へ片付いたんじゃけど、なんやらそこも映画に行っとらんらしいんよ。そう。あのほら、なんて言いましたっけね、よくお父さんと釣りに行った市役所の人。ああ、三橋さん、亡くなったよ。もうだいぶになるな。そうですな。ああ、お前覚えてらんか、服部さん。ああ、刑事係やってた。覚えてるわ、私。
うん、あの人東京へ来とられるんじゃ。そうですか。おるうち一遍訪ねてみよう思うとるんじゃが。どこです？大東区のどこじゃったか手帳に書いてあるんじゃが。そうですか。片付いたの？ええ、ご苦労さん。ご苦労さん。のりさん、どうな一つ慶三のお土産。ああどうも。ご苦労さん。あら、すいません、おばあちゃん。ええの、ええの、ふみさん。よう寝とるけ。じゃあ、お父さん、お母さん、明日お出かけね。あ、日曜だからね。どっかへご案内するよ。そう。じゃあ、のりこさん、どう？そろそろ。ええ。じゃあ、ご一緒に。どうも。そうか。ありがとう、わざわざ。じゃあ、兄さん、ごちそうさま。どうも、遅くまで。じゃあ、お父さん、いずれまた。いや、ありがとう。ありがとう。あ、ふみこさん、いいの、いいの。どうも遅くまで。いい、ごちそうさまでした。どうもわざわざ。お父さん疲れたでしょう。いや、お母さんどうです、お休みになったら。ええ、いや、寝させてもらおうか。ええ、じゃあ、おやすみ。おやすみなさい。おやすみ。おやすみなさい。おやすみなさい。ああ、おやすみ。ただいまお水を。疲れなさったでしょう。いや、でもみんな元気で。うん、とうとう来たの。へえ、ここは東京のどの辺でしょう。橋の方よ。そうでしょうな。だいぶ自動車で遠いかったですけど、うん、もっと賑やかなとこか思うとった。ここか。ええ、高一ももっと賑やかなとこへ出たら言うとったけれど、どうもいかんのじゃろう。うん、ああ。いつまでいるんだい、東京。四五日いるでしょ。ちょっとそれ取って。俺、挨拶に行かなくていいかね。いいわよ。どっちみちうちへも来るわよ。そしたら、金社邸でも案内するかな。いいことよ。余計な心配しなくたって。うまいね、この豆。今日どうするんだい、お父さんお母さん。およしなさいよ、そんなに豆ばっかり。兄さんはどっか連れて行くでしょ。そうか。じゃあいいな。ひよちゃん、あんたもご飯。はい。今日はお利口にしてなきゃダメよ。
おじいちゃんもおばあちゃんもご一緒だから。いいわね。わかった？わかった。はい、お座り。遅いなあ。まだ？もうすぐよ。おじいさんおばあさん見といて。はい。よろしかったらそろそろ出かけましょう。もういいですか？ああ、いいよ。お待ちどうぞ。じゃ行きましょうって。行ってきたよ。そう。はい。お昼何上がるの？さあ、デパートの食堂へでも行くか。子供たちにもいいだろう。そうね。イサム、お子様ランチがとても好きなの。そうかい。ごめんください。いや、いかがです？はあ、どうも。まだ食欲出ませんか？はあ、何ですか、冷たいものばかり飲みたがるんですが、やっても飲みませんし。熱も下がりませんか？はあ、さっき測りましたらやっぱり9度8分で。そうですか。いや、伺いましょう。さようですか。どうも、お休みとこ。いや、お願いします。注射器消毒してあったね。ええ、出かけるよ。あ、そう。あ、お父さん、ちょいと心配な子供があって急に出かけなきゃならないんですがね。そう。どうも、せっかく。いや、構わんよ。ひょっとするとすぐ帰れないかもしれないんですが。ああ、いいよ。じゃあ、ちょっと行ってきます。じゃあ、お母さん。ご苦労さん。まだ、お母さん。ええ、遅くなるかもしれないな。そう、どうしましょう。お父さん、お母さん、私を供しましょうか？いいよ、お前が行ったらうちが困るじゃないか。今度の日曜にでも行くさ。そう。じゃあ、行ってらっしゃい。お父さん、どこ行ったの？往診よ。どうも、せっかくのとこ会いに行く。いや、いいよ、忙しいな、結構じゃ。ほんまにご苦労さんじゃな。お母さん、行かないの？ええ、つまんねえな。だってしょうがないじゃないの、患者さんがあるんだもん。つまんねえ。また今度な。ゆえ、何みのる、あっち行ってらっしゃい。何で嘘つき。あっち行ってらっしゃい。おいで。嫌だよ。本当にしょうがあります。いや、男の子は元気な方がええよ。いい加減にしないとひどいわよ。何も気ななりして。つまんねえ。今度行けばいいじゃないの。今度、今度って言ったことないじゃないか。いつだって行けやしないじゃないか。だって急に雇用ができたんだからしょうがないじゃないの。しょうがなかねえ。バカね、いつまでグズグズ言ってんの。つまんねえ。つまんねえ。つまんねえ。何？ひどいわよ。お父さん帰ってらしたらそう言うわよ。言ったって言え。覚えてらっしゃい。叱られたって知らないから。へっちゃらで、怖かねえ。どうした？何ですか？イサムちゃんおいで。おばあちゃんと思って行きましょう。ミノルさんも行かん？ミノル？さあ、イサムちゃん。いいことね、イサム。おばあちゃまと。さあ、行きましょう。ミノルさんも行かんの？行きますよ。どうもお世話さまで。ミノル、あんたも行ってらっしゃい。行かないの？行かねえ。じゃあ勝手におし。いらっしゃい。
どうも。いや、ありがとう。どうした、ミノラ。どうも、しょうがないことで。いや、光一もそうじゃった。強情張りでの。言い出したらなかなか聞かん子じゃった。でも、せっかくお父さんもお出かけんとこ。いや、わしらはいいよ。今度の日曜にでも、また。ああ、ありがとう。まあ、二三日五百家になって、しげのとこへも行ってやろう思うとるけ。ああ、あんなとこで遊んどるよ。イサムちゃん、あんた大きくなったら何になる？あんたもお父さんみたいにお医者さんか？あんたがのお医者さんになるこらおばあちゃんおるかの？いらっしゃい。さっき電話かかってきたわよ。どっから？巣鴨の榎本さん。あの話どうなりましたって。あ、いいんだ、済んだんだ。お父さんお母さんどうしてる？2階よ。浅草まで行ったんで菓子買ってきたんだ。何？前だよ、ここのうちの汁あんなんだ。高いんでしょ。こんなんじゃなくていいのよ。うまいだろ。おいしいことはおいしいけどさ、こんなのもったいないわよ。おせんべいたくさん。だって昨日もやつおせんべいだぜ。いいのよ、おせんべい好きなんだもの。ねえあんた、明日お父さんお母さんどっか連れてきやってくれない？明日か。明日はちょっとまずいな。集金があるんだよ。そう？本当なら兄さんが連れてってくれりゃいいんだけど。じゃあ今晩金車亭でもお供するか。何やってんの？夕べから何屋節だよ。そう？じゃあそしてやってよ。東京来てまだどこも行ってないんだもん。そうだよ、一日二回に行っちゃ気の毒だよ。そうよ、でもしようがないわよ。連れて行く人いないんだもん。いや、お仕事ですか。あ、おかえりなさ。はい。ごちそうさ。
えらいものを頼まれましたな。いいえ。お父さんは物欲しい。そうですか。風呂行きましょう。お父さん、お父さん、いや、風呂行きましょう。ああ。いや、おかえり。あ、風呂行きましょう。いや。あ、またお母さん、帰りに小豆アイスでも食べますか。ええ、ごちそうさん。さあ、行きましょう。行きます。行ってらっしゃい。ああ、お母さん、そこの私の汚い毛で入ってきていいわ。そう、じゃあちょっと。ちょっと。米山商事ですか。平山のりこお願いします。はい、どうも。あ、のりこさん、あたし。いいえ、こっちこそ。あのね、お願いがあるんだけど。明日どう、あんた暇ないかしら。いえね、お父さんお母さん東京まだどこも見てないのよ。そうなの。だからあんた、明日でもつもついたらどっか案内してやってほしいの。悪いけど。そう、本当は私が行けると一番いいんだけど、ここのとこちょっとお店開けられないのよ。うん、そうなの。悪いわね。え、あ、そう。うん、どうも。じゃあすいません、ちょっと待ちになって。え、いいんです。誠に勝手ですけど。なんだい。明日一日お暇いただけないでしょうか。いいよ。すいません。ニットアルミの方いいね。は、今日中にやっときます。もしもし。あ、お待たせして。じゃあ明日9時頃お迎えに伺います。え、いい、いいんです。あの、どうぞお父様お母様によろしく。じゃあ明日。皆様、ようこそ東京をお訪ねくださいました。ご上京機会に皆様とご一緒に大東京の歴史をひも解いてみることにいたしましょう。千代田城と呼ばれておりました皇居は、今から約500年ほど前に太田道灌が築城いたしましたもので、美しい松の緑を堀に映した風雅と静寂な姿は、大東京の雑踏の中にありながら誠にゆかしい限りでございます。お宅はこっちの方ですわ。
そうか。シゲのとか？お姉様のお家はさ、この辺でしょうか。ハンタンとか？私のところはこちらですわ。この見当になりますかしら。そう、とっても汚いとこですけど、およろしかったらお帰りにお寄りいただいて。ああ。ちょっとお願い、お酒ないかしら。お酒？お父さんお母さんいらしたの。そう、少しぐらいならあるかもしれない。これだけしかないわ、足りる？え、じゃあちょっと貸してね。ああ、この少女の写真、どこで撮ったんじゃろう。鎌倉です。お友達が撮ってくだすって。そう。いつ頃？戦争に行く前の年です。そう。まばゆそうな顔をして。これも首を曲げとるな。あの子の癖でしたな。のりさん、もう本当に構わんでくださいよ。いいえ、何の構いもできません。本当に今日はおかげさんで。いいえ、お父様お母様、帰ってお疲れになったでしょ。いや、思いがけのあっちこっち見せてもらおうて。いいえ。すみません、なんだな、お勤めを休ましてしもうて。いいえ。忙しいんじゃなかったんか。いいえ、よろしいんですの。小さな会社ですから、忙しい時は日曜も出ますけど、今ちょうど暇な時ですから。そうか、そんならええけど。どうぞ。ああ、そうか。何にも召し上がるものがなくて。いや、やっぱりうまいな。お父様はお酒お好きなんですの？へえ、昔はよう飲みなさったんよ。うちにお酒が切れたらとっても機嫌が悪いんだって。遅うなってからまた出て行ったりしてからな。いや、おいじゃけ、男の子が生まれるたんびにこの子が大きくなってお酒飲みにならにゃええが思うての。庄司はどうじゃった？いただきましたわ。へえ、そう。会社の帰りなんかにどこかで飲んで遅くなって電車がなくなるとよくここへお友達連れてきたりして。そうか。じゃあ、あんたも困った組じゃの。ええ。でも、今から思うと、懐かしい気がしますわ。ほんまにの。私ら離れとったせいか、
まだどっかに庄司がおるような気がするんよ。それで時々お父さんに怒られるんじゃけれど。いやもうとうに死んどるよ。8年にもなるんじゃもん。そりゃそうですけどな。あれもなかなかわんぱくなやんちゃなやつじゃったから、あんたにもいろいろやっきゃかけたろ。いいえ、ほんまにな、あんたにも苦労をかけて。はい。牧田様、ありがとう。どうも。美味しくないでしょうけど。いや、どうぞお母様。おおけに。どうぞ召し上がって。そう、じゃあいただきます。いや、遅いね。もう帰ってくるわよ。お父さんお母さんいつまで東京にいるのかしら。うん、何とも言ってないかね。うん、別に。ねえ兄さん、私考えたんだけど、ちょっと3000円ばかり出してくれない？なんで？うん、私も出すのよ。2000円でいいかな。やっぱり3000円いるわね。どうするんだよ。うん、お父さんお母さん、兄さんち熱海やってあげたらどうかと思うのよ。うん、兄さんだって忙しいし、私もこのとこ講習会やなんかで手が空かないのよ。そうかって、そうそう、のり子さんにも頼めないし。どう？うん、それはいいかもしれないね。熱海でいいやるや知ってんの。見晴らしがよくて、とっても安いの。それはいいじゃないか。行ってもらおうか、そこへ。喜ぶわよ、お父さんお母さん。そりゃいい。俺もちょいと困ってたんだ。そりゃいいよ。どっかへ連れて行くったって 2,3 千円はかかるからね。そうよ、この方が安下がりよ。それに温泉にも入れてさ。ねえ、なんだい。ねえ、今も兄さんと話してたんだけど、お父さんお母さん熱海にやったんよと思うの。そうかい、それはいいじゃないか。私も気になったんですよ。どうも暇がなくて、どこもご案内できないし。だからさ、どう？賛成だね。それはいいですよ。じゃあそうするか。うちにいてもらったって何もしてあげられないしね。そう、そうだよ。熱海はいいですよ。この暑いのに東京を見て歩くよりは、温泉でも入ってゆっくり昼寝でもしてもらう方がお年寄りにはよっぽどいいですよ。ねえ。そうよね。でも遅いわね。のり子のアパートでも寄ったんじゃないかな。ああ、そうね。思いがけの温泉へも入らしてもろうて。ああ、思わん散財かけたの。ええ気持ちですな。うん、明日一つ早起きてこの辺をずっと歩いてみるか。そうですな。何でもこの先の方に
ええ景色のところがあるそうですよ。女中さん、そう言うとりました。そうか、静かな海じゃの。ええ。痛いとこ燃えちゃったな。痛くない。バッケーは。ギャンピー。おいしょ、ほら。取るか、急な。取る。リッチ。リッチ？お前これ捨てた？あ、捨てたよ。バッケーは。うわ、バッケーは。ゼロクさんね。シーチ。やつはまじやん。ですの。もう何時頃でしょうかの。おかしなさった？うん。ゆうべよう寝られなんだけでしょう。お前はよう寝とったよ。嘘言いなしゃ、私も寝られんで。嘘言え、いびきをかいとったよ。そうですか。
いやこんなとこは若いもんの来るところじゃ。そうですな。ねえ、ゆうべの新婚どう？柄悪かったね。あれ本当に新婚かしら。あんなのないよ。今朝なんか旦那さん等に起きてんのに、いつまでも床の中でタバコ吸っててさ。男の方は甘いよ。私聞いててやったら、もう君はすっかり僕のもんだよ。耳も目もその口もみんな僕のもんだよ、なんて言ってんだよ。誰のもんだか分かりゃしないよ、あんなの。今日かどうしとるでしょうな。うん、そろそろ帰ろうか。お父さん、もう帰りたいんじゃないんですか。いや、お前じゃよ。お前が帰りたいんじゃろ。東京も見たし、熱海も見たし、もう帰るか。そうですな。帰りますか。うん。どうした？なんやら今フラッとして。いえ、もうええんでさ。よう寝られなんだからじゃろう。行こう。ええ。一度アップにしてごらんなさいましよ。その方がきっとお似合いですわ。そうかしら。でネープラインがとても綺麗ですもの。レフトサイドをグッと詰めて、ライトサイドにふんわりウェーブでアクセントつけて。じゃあ今度一度そうやってみようかしら。ええ、その方がずっと個性的ですわ。ちょっとキヨちゃん、別の雑誌貸して。マッチも。はい。ただいま。あら、もう帰ってらしたの？ああ。ただいま。もっとゆっくりしてらっしゃらいいのに。どうなすったの？ああ、いや。どうも。ただいま。どなた？ね、ちょっと知り合いの者、田舎から出てきまして。そう。ちょっとキヨちゃん、あんたここピンクからして。はい。どうなったの？ずいぶん早かったのね。うん。熱海どうでしたの？うん、よかったよ。いいお湯じゃった。見晴らしのいい宿屋で、とってもよかったよ。そうでしょ。あそこいいのよ。まだ立ったばかりだし。混んでませんでした？うん、少し混んどった。ごちそうどんなもの出ました？お刺身に茶碗蒸しに。お刺身美味しかったでしょ。あそこ海が近いから。大きな卵焼きも出ての。なんだって帰ってらしたの？もっとゆっくりしてらっしゃらいいのに。2、3日のんびりしていただこうと思ってたのよ。うん、でももうそろそろ帰ろうか思うての。まだいいじゃありませんか。たまに出てらしたのに。いや、でももう帰らんと。京子も寂しがってるじゃろうし。大丈夫よ母さん、京子だってもう子供じゃないんだし。今度の休み歌舞伎でもともしようと思ってたのよ。そう、でもそうそう散財かけちゃ悪いけえの。
ゆっくりしてらっしゃらいいのよ。今晩ちょいと7時から起きて寄り合いがあるけど。いえね、講習会なのよ。そう、大勢さんをお呼んなさるんか。ええ、あにくうちが番だもんだから。そうか、暗い気なんだの。だからゆっくりしてきてほしかったのよ。私もそういう時はよかったんだけど。先生、ピンカールできましたけど。あ、そう。じゃあちょっと。どうする？どうします？また高一のところ行って迷惑かけてもな。そうですな。のり子のところへでも止めてもらえますか。いや、あそこも二人は無理じゃ。お前だけ行って止めてもらい。じゃあお父さんは？服部さんを訪ねてみよう思うんじゃ。なんならそけへ止めてもらうよ。とにかくまあ出かけようか。ええ。とうとう宿なしになってしもうた。そろそろのり子も帰る時間かの。そうですか。まだちょっと早いかな。でもお父さん、服部さんをお尋ねになるんならあんまり遅うなっちゃう。そうじゃの。ブラブラ行ってみようか。へえ。とこではぐれでもしたら一生涯探しても慌てしゃあせんよ。あれからかれこれ17、8年ですわい。そうですか。いや、どうも毎年年賀状いただいて。いやいや、私の方こそ。尾道もだいぶ変わりましたでしょうな。いや、いいやんばい。あそこは戦災を逃れましてな。あの、お宅がおられた西御所の辺も昔のままでさ。そうですか。ええとこでしたな。線香寺に登ると眺めがよってね。ああ、花月が済むと毎体が安になって、東京へ来てから体もさっぱり食えませんわ。本当にな。いや。なんだ。あとで。
ばさん、伊佐から来たらすぐそこのパチンコ屋に行ってそう言ってください。行ってらっしゃい。お願いします。いや、2階を貸しとるんですが、よう遊ぶ男でな。ほう、法科の学生ですがな、法律のことは何も知らんですな。そうですか。パチンコや麻雀じゃ言うて、国の親御さんもなかなか大変でさ。なあ、あんた。うん。どうですか、久しぶりにどこぞで一杯。はあ。うちじゃ何の支度もできませんのでね。いやいや、突然伺おうて。あんた覚えてられるかな、あの自分の警察署長の。ああ、沼田さん。そうそう、おられるんですわ、この近くに。そうですか。今、どうしておられますか。息子さんがなんとか印刷の部長じゃとかでね、今じゃ楽隠居でさ。そうですか、それは結構じゃ。誘ってみましょうか。ああ、それはぜひ。これは思いがけない。いやそうですか。もう十分いただいて。いやまだまだええじゃないですか、久しぶりじゃ。いや今度こずっとやめとりますんでな。しかしあんたは強かったな。ほら、小さな尾道に来た時。ああ、竹村屋でか。あん時あんたも酔うとったぞ。ほら、どういうたかな、色の白いポチャっとした子。梅ちゃんか。あれあんた好きじゃったんじゃろ。それがき、知事さんとさやはてでな、えらいこって。ほんともちっと好きじゃったんじゃろ。いやどうも、お恥ずかしいこって。どうも、昔から飲むといかんですわい。いやいや、そんなことはない。ちっと飲んだほうがいい。さあ、開けなさい。しかし、あんたんとかええわ。子供さんがみんなしっかりしとるけ。いやどんなもんかの。うちなんかせめて、どっちぞ生きとってくれたらとよ、ばあさんとも話すんじゃが。二人とも耐えたかったな。あんたんとか一人か。うん、次男もな。いやもう戦争はコリコリじゃ。まったくな。しかし子供いうもんも、おらにはおらんで寂しいし、おりゃおるでだんだん親を邪魔にしよる。二つええことはないもんで。まあ行こう。うん。これはいかん。話が締めっぽうなってきた。元気出すか。うん、やろうやろう。うちがもちっと広けりゃ、今夜は泊まってもらおうて、夜明かしでやるんじゃが。ちょいと姉さん、お酒。姉さん、酒持ってこい。しかしあんた、よう出てきたな。いやあんたに東京でお目にかかれるとは思わなんだ。はい、暑いの。お、まあ一杯ついてくれや。ずいぶんごめんてね、今日。なあ、平山君。どうかの、この女。どっか似とるやろが。また始まった。なあ、似とらんすか。ほう、誰に。ああ、似とる似とる。誰に。梅ちゃんじゃろ。違う違う。梅ちゃんもっとよく超えとった。うちの家内じゃ。おお、そういや似とるな。似とるじゃろ。この辺がな。もういいかげんに帰ったらどう？ずいぶん飲んだわよ、あんた今日。じゃあ変なとこもよ、あんた。ひどいのよ、あんた。はい、もうよ、そういいよった。おい、ちょっと来てお酒してくれよ。おい。服部さん、どうじゃ。
すぐ行け。しかしな、あんたが一番幸せじゃ。どうして？東京へ来りゃ、ええ息子さんや娘さんがおるし。あんたんとこでもそうじゃ。いやぁ、うちのやつはいけ。かかの危険ばっかりとって、この場所を邪魔しよう。しょうもないやつや。でもあんた、印刷会社の部長さんじゃったら。なんの部長さんなもんか。まだ係長じゃ。あんまり体裁が悪いんで、わしゃ人様に、部長じゃ部長じゃ言うとるんじゃけど、出来そうないですよ。いやぁ、そんなことはない。お僧生まれた一人まで甘やかしたのが失敗やった。それから見ると、あんたんとこは大成功じゃ。ほんまの博士じゃんな。いやぁ、今だけ医者の博士はザラじゃ。いやぁ、親の思うほど子供はやってくれませんな。第一、吐きやない。大砲の志というものを知らない。そこでわしは、この間も世間に言うと。そしたら世間のやつ、東京は人がお言うて、上が使いとんなこと言いやろ。あんたどう思う？育児のない話じゃろうが、関東精神いうものは何にもない。わしはそんなつもりで育ったんじゃない？あんまたさん、ちょっとあんた。ん？じゃああんたそう思わんのかな？あんた満足しとるのか？いやあ、決して満足はしとらんが。そうじゃろう。あんたですら満足しとらんのじゃ。わしは悲しくなってきた。うん、もういけ。もう飲め。しかしなあ、沼田さん。わしも今度出てくるまじゃ、もちっとせがれがどうにかなっとると思うとりました。ところがあんた、まずいの子、うまい町医者でさ。あんたの言うことはよ、わかる。あんたの言うように、わしも不満じゃ。じゃがの、沼田さん。これは世の中の親っちゅうもんの欲じゃ。欲張ったらキリがない。これは諦めにゃならん。そうわしは思ったんじゃ。思ったか。思った。そうか。あんたもなあ。あれもあんなやつじゃなかったんじゃが、しょうがないわい。やっぱり沼田さん、東京はの人が多いすぎるんじゃ。そうかな。まあええと思わにゃいかんじゃろ。そうじゃのう。今時の若い者の中には平気で親を殺すやつもおるんじゃから、それに比べや何ぼうかマシな方か。ちょいと、もう十二時よ。十二時が何じゃ。いい加減に帰ってよ、もう。お前はそんなとこはやんと。こういう状況はわしは好きなんよ。どうすんのよ、そっちの人。ああ、ほっとけほっとけ。今晩は徹底的に飲むんじゃ。ねえ、君。愉快やな。ああ、愉快、愉快。愉快やな。おおけに、もうたくさん。いや、今日の一日は長かった。熱海から戻って茂のとこへ行って上の公園へ行って。お疲れになったでしょう。
なんの。あんたにも迷惑かけてのすまんと思うとります。いいえ、でも本当によく来ていただいて、もう来ていただけないかと思ってましたわ。方々でやっかんなって、もう本当にたくさん。そうですか、どうもありがとう。あんた明日お勤めが早いのに、こないに遅うまで。いいえ、お母様こそ。お休みになりましたら。そう、じゃあ休ませていただこうか。どうぞ。思いがけの庄司の布団に寝かしてもろうて。なあノリさん。は？気を悪されると困るんじゃけど。何でしょうか。庄司の死んでからもう8年にもなるのに、あんたがまだああして写真なんか飾っとるのを見ると、私はなんやらあんたが気の毒で。どうしてなんですの。でもあんたまだ若いんじゃし。もう若くありませんわ。いいえ、本当よ。私はあんたにすまん思うて、時々お父さんとも話すんじゃけど、ええ人があったらあんたいつでも気兼ねなしにお嫁に行ってくださいよ。本当よ。そうしてもらわんと私らも本当につらいんじゃけ。じゃあいいとこがありましたら。あるよ、ありますとも。あんたならきっとありまさ。そうでしょうか。あんたには今まで苦労のさせ通しで、このままじゃ私はすまんすまん思うて。いいの、お母様、私勝手にこうしてますの。でもあんたそれじゃあんまりの。いいえ、いいんですの。私この方が気楽なんですの。でもあんた今はそうでも、だんだん年でも取ってくるとやっぱり一人じゃ寂しいけの。いいんです、私としたらないことに決めてますから。ええ人じゃのあんた。じゃあおやすみなさい。おやすみなさい。こんばんは。もしもし。もしもし。金子さん。はい。どうやった？誰だろう。うん。どうなった？そこの交番の高橋ですが。ああ、どうも。どうもさぞ、お宅の知り合いの方を連れてたんですが、大変酔っておられて。なんだ、お父さん。まあ、すいません。いや、ごめんなさい。いやー、ご苦労。え、ご苦労。
なった？お父さん。お父さん、どうしたのよ。お父さん。おい、どうしたんだい。変な人連れてきちゃったの。誰だい。わからない。ゆうざいゆうざい。どうしたのよ、お父さん。お父さん。お父さん、どうしたのよ。ああ、まったくだ。しょうがないね。せっかく辞めてたのに、また飲んじゃって。もしもし？もしもし？あなた！あなた！あ、愉快や。愉快、愉快。お父さん、お父さん。しょうがないわね。どうしたって言うんだい。どこで飲んできたんだい。どこだか。だらしゃねえ。お父さん昔はよく飲んだのよ。宴会だってていつもぐでんぐでんになってきて、なんだかんだってお母さん困らせたもんよ。嫌でね、私たち。それがやっと京子が生まれる自分からまるで人が変わったみたいにすっかりやめちゃって、いい塩梅だと思ってたのに、また飲んで。だから、それで、いけんいけん。おい、どうする。今日はもう帰ってこないと思ってたのに、変な人連れてきちゃって嫌になっちゃうな。おい、あのままにもしとけないよ。しょうがないわね。キヨちゃん下へ来てもらって2階に寝てもらおうか。あんなに酔っ払ってて2階なんか行けるもんですか。どうする。嫌になっちゃうな。あんたそれ持って2階って寝てよ。ここに寝かしちゃうから。そうか。厄介ねえ。帰るなら帰るってそう言ったきゃいいのに。こんなに遅く酔っ払って帰ってきて。だからお酒飲みは嫌いさ。変な人まで連れてきちゃって。バカにして。ああ、嫌になっちゃうな。ほんまにやかなって。いいえ、こんな汚いところで。あんたお勤め遅れやせんな。まだええの。ええ、まだ大丈夫です。ねえお母様。なんな。あの、お恥ずかしいんですけど、これ。何？お母様のお小遣い。何をあんた。いいえ、本当に少ないんですけど。ダメでさ、あんた、こんなこと。でも、気持ちだけなんですから。けん、けん。でも、お母様。ダメよ、こんなことしちゃ。どうぞ。私の方こそあんたにあげにゃいけんのに。いいえ、そんなこと。ね、どうぞお母様、どうぞ。そう、すんませんな。じゃあ、いただきます。どうぞ。あんたもいろいろ入りようが多いんじゃろうに、こんなことまでしてもろうて、本当に何と言うたらええか。
ありがとうよ、のりさん。ありがとう。そう、母様、そろそろ。そう。ねえ、お母様。またどうぞ、東京いらしたら。へえ。でも、もう来られるかどうか。暇もないじゃろうけど、あんたもいっぺん、尾道へも来てよ。伺いたいですわ。もう少し近ければ。そうな。何しろといいけえの。お母様、お忘れ物。あ、また。よう忘れるんよ、このごら。さあ、参りましょう。まね、うん、でもこの辺なら十分座れるよ。これだと名古屋か岐阜あたりで夜が明けますかね。そう、尾道何時に着くの？明日の1時35分あの京子に電報打っててくれたかしら。あ、打ちました。きっと慶三も大阪で本命出てますよ。そう、お母様、汽車の中でよくお休みになれるといいですけど。いやー、この人はどこででもよう寝てよ。寝られでも明日のお昼過ぎには着くんじゃから。お父さん、あんまりお酒上がっちゃダメよ。いやー、夕べは久しぶりに友達に会うたもんじゃけ。もう治りました？頭痛。ああ、もういい。まあ、あんまり飲まんことですね。いやでももう今度で懲りたでしょうよ。いやどうもいろいろやっけはかけて、おかげで楽しかったよ。みんな忙しいのにほんまにお世話になって。でもみんなにも会えたし、これでもうもしものことがあってもわざわざ来てもらわでもええけ。何お母さん、そんな心細いこと。まるで一生のお別れみたいに。ほんまよ、ずいぶん遠いんじゃもんの。お待たせいたしました。ただいまから21時発急行列車八号広島行きの改札をいたします。どなたかも改札のご用意を願います。なお乗車券急行券は命名にお持ちください。お見送りの方は右側の改札口よりお入りください。昨日はすみません。お父っつぁんお母さん来たんやで。
ええ、えらいこってさ。よるはずやなかったんやけど、汽車の中でおふくろ、なんや具合悪なしゅうて。どないしたんや。なんや知らん、この辺ガーッとして気持ち悪い夜んすわ。心臓かいな。いや、余談やろ。長いこと汽車に乗ったことあれしまへんでな。金のはえらいこってさ。貸し布団やから布団借りたり、お医者さん2回も呼びに行ったり、えらい鎖や。で、どうやねん。もうよろしいんや。今朝もケロってしてますわ。いくつやねん、お母さん。さあ、いくつやったかいな。もう60の弱すぎてますわ。7やったかいな。8やったかな。年やな。大事にせなあかんで。孝行したい自分に親はなしや。そうですな。さればとて、中に布団も着せられずや。あんまり汽車が混んどったけようたんじゃろう。そうでしょうか。もうええか。へえ、もうすっかり。これならもう今晩でもいなれますわ。うん、まあもう一晩ヤッキャーになって明日の水田汽車で帰ろうよ。へえ、京子が心配しとるでしょうな。うん、でも思いがけの大阪へも降りて慶三にも会えたし、わずか10日ほどの間に子供らみんなに会えて、孫らも大きゅうなっとって、うん、いや昔から子供より孫の方が可愛い言うけれど、お前はどうじゃった？お父さんは？やっぱり子供の方がええの。そうですな。でも子供も大きゅうなると変わるもんじゃの。シゲも子供の自分はもっと優しい子じゃったじゃねえか。そうでしたな。おなごのか嫁にやったらおしまいじゃ。光一も変わりゃんしたよ。あの子ももっと優しい子でしたがの。なかなか親の思うようにはいかんもんじゃ。よくやきゃにゃが、まあええ方じゃよ。ええ方ですとも、よっぽどええ方でさ。私ら幸せでさ。そうじゃの。まあ幸せな方じゃの。そうでさ、幸せな方でさ。お父さんお母さん、帰りに大阪で降りたんだよ。そうですか。お母さん、なんだか汽車の中で具合悪くなったらしい。10日の昼過ぎ、尾道に帰ったそうだ。もうよろしいんでしょうか。いいんだろ、いろいろ例が書いてある。お母さんお疲れになったのよ。うん、たまの旅行で長かったからね。満足なすったかしら。それは満足してるよ。方々見物もしたし、熱海にも行ったしね。そうね。当分東京の話で持ち切りだろ。ああ、もしもし。ああ、俺だ。え？連邦？いや、来ない。どっから？この道からよ。京子からなんだけど、おかしいのよ。お母さんが危篤だって言うのよ。え？ええ。そうなの。おかしいね。
たった今お父さんから例の手紙が来たばっかりなんだが、お母さん汽車の中でちょいと具合悪くなって大阪で降りたそうだけど、10日には尾道に帰ったって言ってきてるんだけどね。うんうん、そうなんだよ。平山さん、電報です。あ、ちょっと待ってくれ。どうも。尾道からよ。読んでみろ。母既得、京子。もしもし。もしもし。あ、うちにも今来たよ、電報。そう、やっぱり。うん。うん。あ、そう。じゃあとにかく一度そちら伺うわ。ええ。ええ。じゃあ後で。あ、いや待ってる。急にどうなすったんでしょ。うん。よっぽど悪いのかしら。ああ。のりこさんに知らせなくていいかしら。あ、かけててくれ。はいはい、米山翔一です。はい、少々お待ちください。栗山さん、電話。私？もしもし。あ、お姉様。ええ。え、お母様が？ええ、ええ、そうですか。え、え、どうも。言うんでしょう。お父さんが悪いってならわかるけど。うん。お母さんあんなに元気だったのにね。よっぽど悪いのかしら。うん、よくはないんだろうね。既得だって言うんだから。やっぱり行かなきゃいけないかしら。うん。東京駅で妙なこと言うと思ったのよ。もしものことがあっても来てくれなくていいなんて。嫌なこと言うと思ったらやっぱり虫が知らせたのね。うん。しかし行かなきゃいかんだろう。そうね、既得って言うんだから。行くなら早い方がいいわね。この間の記者どうかしら。うん、しかし後のことも頼んでいかなきゃならんからな。私もそうなのよ。忙しいんだけどな、ここんとこ。さあどうぞ。
おい、ちょいと包帯取って。包帯。とにかく今夜の夜行で立つことにするか。そうね、どうせ行くんなら。じゃあ、そういうことにして帰ります。あ、やった兄さん。なんだ。喪服どうなさる？持ってく？うん、持ってった方がいいかもわからんな。そうね、持って行きましょうよ。持ってって役に立たなきゃこんな結構なことないんだもの。そりゃそうだ。じゃあ東京駅、この間のとこで。私早めに行ってます。あ、それじゃお父さん、行ってきます。ああ、行ってきておくれ。ご苦労じゃのう。どうした？え？暑いか？東京から子供らがみんな来てくれるそうじゃ。今京子が迎えに行ったで。もうすぐ来る。もうすぐじゃ。ハードルラッスしてブルートドロップは下がったんですが、どうもコーマは取れませんので。ああ、そうですか。レアクティオンが弱いですね。ああ。じゃあ、どうも。では、また後ほど。たびたびどうも。では。
大事に。慶三どうしたんだろう。遅いわね。うん。慶三電報返事来たの？うん、なんとも。大阪だから一番早いわけなのに。お父さん、ちょいと。お前も。ねえお父さん、お母さんどうも具合が悪いんですかね。そうかい。悪いってどうなの？いや、よくないんだよ。こう長く目が覚めないっていうのはどうもよくないんですよね。そうか。こないだうち東京へ行ったりして疲れたんがいけなんだんかの。そんなことないでしょ。だって東京じゃお母さんあんなに元気だったんだもの。ねえ。うん、それもあるかもしれん。でどうなんじゃ。明日の朝まで持てばいいと思うんですが。明日の朝？うん、明け方まで持てばいいと思うんだ。そうか、いけんのか。お母さん68でしたね。ああそうか、いけんのか。僕はそう思います。そうか、おしまいかの。では。人間なんてあっけないもんね。あんなに元気だったのにね。
東京へ出てきたのも虫が知らせたのよ。うん、そうだな。でも出てきてくれてよかったわ。元気な顔も見られたし、いろいろ話もできたし。のり子さん、あんた喪服持ってきた？いいえ。そう、持ってくればよかったのにね。今日かあんたあるの？うん、ない。じゃあ借りなきゃダメね、どっかで。借りてきなさい、のり子さんのも一緒に。でも大往生よ。お母さんちっとも苦しまないで死んじゃったんだもの。平蔵じゃないかしら。どうや。そうか、間に合わなんだか。そうやと思ったんや。おう、こんちは。あいにくと松坂の方に出張しておりましてな。遅れましてどうもすみません。電報もろたってよらんだよ、姉ちゃん。そう、ほんまに偉いことやったな。いつやったんや？今朝3時15分。そうか、8時40分の鹿児島駅やったら間に合うたんやな。けど、お母さん穏やかな顔だよ。のせいなんだな。あ、お父さんは？あ、どこかしら。ああ、慶三さんお見えになりました。そうか。ああ、綺麗な夜明けだった。ああ、今日も暑うなるぞ。
そうなって生きよる。僕高校生なんだでな。あの、もう証拠ですけど。今死なれたらかなわんわ。さればとて墓に布団も着せられずや。昔この部屋から花火見たことがありましたね。ああ、そうじゃったかの。そうそう、住吉祭りの晩ね。ケーズ覚えてる？うん、知らん。お前、明るいうちはバカに騒いでたけど、花火が綺麗な自分にはすっかり眠くなっちゃって。そう、お母さんの膝枕にしてぐーぐー寝ちゃって。さっぱり覚えとらん。あの自分はお父さん、何してらしたんです？さあ、市の教育課長じゃったかな。そうですか。随分昔だな。うん。ほら、春休みにみんなで大三島行った時。ああ、トラボも覚えとるわ。お母さん船に寄ってしもて。ああ、そんなことがあったかの。あの自分はお母さんも元気で、いくつぐらいだったんですかね。四十。そう、四十二三じゃったかの。お父さんも本当に体大事にしてもらわんと。うん。もっともっと長生きしていただかなきゃ。いやあ、ありがとう。おい、どうだ？え。りーちゃんどうや？でもなんだわね、そう言っちゃ悪いけど、どっちかって言えばお父さん先の方が良かったわね。うん。これで京子でもお嫁に行ったらお父さん一人じゃ厄介よ。うん。まあね。お母さんだったら東京に来てもらったってどうにだってなるけど。ねえ京子、お母さんの夏帯あったわね、ネズミのさ、つゆしばの。ええ。あれ私片身に欲しいの。いい兄さん。ああ。いいだろ。それからね、うん、細かいかすりの情報、あれまだある？あります。あれも欲しいの。しまってあるとこ分かってる？ええ。出しといてよ。ええ。ああ、まあおかげさんでこれですっかり済んだ。みんな忙しいのに遠いとこわざわざ来てくれてすまなんだ。
ありがとう。光一にも見てもらえたし、お母さんも満足じゃ。いや、どうもお役に立ちませんで。ただの、こんなことがあったんじゃよ。この間東京へ行った時、熱海でお母さん、ちょっとフラフラっとしての。はあ。いや、大したことはなかったんじゃが。そう。じゃあなぜお父さんそれおっしゃらなかったの？兄さんだけでもおっしゃったけよかったのに。そうじゃったな。しかし、それが原因じゃないよ。お母さん太ってもらえたし、やっぱり急に来たんだよ。そう。でもなんだか本当に夢みたい。兄さん、あんたいつ帰る？うん。そうゆっくりもしていられないんだが。私もそうなのよ。どう？今晩の休校。ああ。慶三はどうするんだ？僕はまだよろしいんや。そうか。じゃあ、今夜帰るか。ええ。のり子さんまだいいんでしょ？もう少しお父さんのそばに行ってあげてよ。ええ。いやあ、忙しいのにもうええよ。僕も一緒に帰ろうかな。出張の報告もまだしとらんし、野球の試合もあんのや。帰りますわ。そうかい。忙しいのに来てくれて。でもお父さん、これからお寂しいわね。いやあ、時期になれるよ。ちょっと京子、あたしにご飯。はい。ねえ、慶三、帰り駅待って晩の切符買っといてよ。うん。僕にも飯。はい。空いてりゃいいけどね。お父さん、あんまりお酒飲んじゃダメよ。いやあ、大丈夫だよ。そうかい。もうみんな帰るかい。いやあ。お弁当、どうもすいません。長いことお邪魔しちゃって。夏休みに京子さん東京いらっしゃいよ。お姉さん、どうしても今日帰りになるん？ええ、もう帰らないと。そう、私お見送りできないけれど。うん、いいのよ。本当にいらっしゃいよね、夏休み。うん。でもよかった、今日までお姉さんにいていただいて。兄さんも姉さんももう少し追ってくれてもよかったと思うわ。でも皆さんお忙しいのよ。でも随分勝手よ。言いたいことだけ言ってさっさと帰ってしまうんですもの。そりゃしょうがないのよ、お仕事があるんだから。だったらお姉さんでもあるじゃありませんか。自分勝手なんよ。でもね、京子さん。うん。お母さんが亡くなるとすぐお片身欲しいなんて、私お母さんの気持ち考えたらとても悲しいだったわ。他人同士でもっと温かいわ。親子ってそんなもんじゃないと思う。だけどね、京子さん、私もあなたぐらいの時にはそう思ってたのよ。
でも子供って大きくなるとだんだん親から離れていくもんじゃないかしら。お姉様ぐらいになるともうお父様やお母様とは別のお姉様だけの生活っていうものがあるのよ。お姉様だって決して悪い旦那ことなすったんじゃないと思うの。誰だってみんな自分の生活が一番大事になってくるのよ。そうかしら。でも私そんな風になりたくない。それじゃ親子なんて随分つまらない。そうね。でもみんなそうなってくんじゃないかしら。だんだんそうなるのよ。じゃあお姉さんも？ええ。なりたかないけどやっぱりそうなってくわよ。いやね、世の中ってそう嫌なことばっかり。じゃあお姉さん、私そう行ってらっしゃい。お父さん行ってまいります。じゃあお姉さんお大事に。え、ありがとう。あなたもね。うん、きっといらっしゃいね、夏休み。うん、じゃあさよなら。さよなら。行ってまいります。さよなら。さよなら。京子、出かけたか。え、お父様、私今日お昼からの汽車で。そう、帰るか。は、長いことすまなんだな。いい、お役に立ちませんで。いや、追ってもらおうて助かったよ。いい、お母さんも喜んどったよ。東京であんたんとこへ泊めてもらおうて、いろいろ親切にしてもらおうて。いいえ、何にもお構いできませんで。いや、お母さん言うとったよ。あの晩が一番嬉しかった言うて。私からもお礼を言うよ。ありがとう。いいえ。お母さんも心配しとったけれど、あんたのこれからのことなんじゃがな。やっぱりこのままじゃいけんよ。何にも気兼ねはないけ。ええとこがあったらいつでもお嫁に行っておくれ。もう庄司のことは忘れてもらおうていいんじゃ。いつまでもあんたにそのままでおられると、かえってこっちが心苦しゅうなる。困るんじゃ。いい、そんなことありません。いや、そうじゃよ。あんたみたいなええ人はない言うて、お母さんも褒めとったよ。お母様、私を買いかぶってらしたんですわ。買いかぶってりゃせんよ。いいえ、私そんなおっしゃるほどのいい人間じゃありません。お父様にまでそんなふうに思っていただいてたら、私の方こそかえって心苦しくって。いや、そんなことはない。いいえ、そうなんです。私ずるいんです。お父様やお母様が思ってらっしゃるほど、そういつもいつも庄司さんのことばかり考えてるわけじゃありません。ええんじゃよ、忘れてくれて。でもこの頃思い出さない日さえあるんです。忘れてる日が多いんです。私いつまでもこのままじゃいられないような気もするんです。このままこうして一人でいたら
一体どうなるんだろうなんて夜中にふと考えたりすることがあるんです。一日一日が何事もなく過ぎていくのがとっても寂しいんです。どこか心の隅で何かを待ってるんです。ずるいんです。いやずるはない。いいえ、ずるいんです。そういうことお母様には申し上げられなかったんです。いいんじゃよ、それで。やっぱりあんたはええ人じゃよ、正直で。とんでもない。お母さんの時計じゃけどな、今じゃこんなものも流行る前が、お母さんがちょうどあんたぐらいの時から持っとったんじゃ。片身にもろうとやっておくれ。でもそんな。ええんじゃよ、もろうといておくれ。いやあんたに使うてもらや、お母さんもきっと喜ぶなあ。もろうとやっておくれ。すいません。いや、お父さん本当にあんたが気兼ねの先々幸せになってくれることを祈っとるよ。本当じゃよ。妙なもんじゃ、自分が育てた子供より、いわば他人のあんたの方がよっぽどわしらに用してくれた。いや、ありがとう。お帰りになってお寂しゅうなりましたな。いや本当に急なこってしたな。いや気の利かんやつでしたが、こんなことなら生きとるうちにもっと優しゅうしといてやりゃよかったと思いますよ。
なあ、一人になると急に日がなごうなりますわい。まったくなあ、お寂しい子ですなあ。いや、